つもご視聴いただきありがとうございます。今回は2月のバジーカラーの発表会動画です。2月のお題ページの1つ目はロマンティックカントリー1の夕暮れのアコーディオン弾きのページです。まずは私の塗ったページです。使用した画材はアルブレヒトズーラー水彩色鉛筆で塗ってからスタンプインクを重ねています。スタンプインクは色鉛筆よりもグラデーションやぼかし表現が簡単に手早く塗ることができます。インスタでご質問いただいたランプの明かりははじめにランプの周囲を薄めた白インクで丸く塗ってから丸の輪郭に沿ってオレンジ色のスタンプインクを軽く叩いて塗っています。地面が寂しく見えたのでアクリルマーカーで背丈のある草と花を描き込みました。最後に一番手前に白インクで草を描き足しています。マープルさんのページです。マープルさんはクーピーペンシルを使用しています。マープルさんのコメントです。8年くらい前に塗ったものですが、応募させていただきました。クーピーの試し塗りを兼ねて、とにかく重ね塗りをしました。特に、ズボンの色に納得がいかず、重ねまくったのを覚えています。友人が気に入ってくれて、プリントアウトしたのを飾ってくれた思い出の一枚です。クーピーで重ね塗りって、色が乗りにくくて、結構難しいですが、マープルさんは、綺麗な色合いに仕上げていらっしゃいますね。マープルさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ローラさんのページです。ローラさんは、ホルベイン水彩絵の具とポスカの白を使用しています。ローラさんのコメントです。今回は、試験勉強に追われて、あまり工夫する時間がなかったので、とてもシンプルな配色で仕上げました。でも結果には満足しています。時間がない時には、水彩で塗るのは適していますね。爽やかな色合いが、イラストの雰囲気にぴったりです。夕焼け空じゃなくて、青空にするだけで、同じイラストなのに、全く印象が違って面白いですね。ローラさん、素敵な作品をありがとうございました。ケコさんのページです。ケコさんは、ブルートフナー色鉛筆を使用しています。ケコさんのコメントです。YouTube で塗り方を学び、自己流で塗り絵をやっています。もともと筆圧が強いので、グラデーションは苦手です。こんなに広い夕焼けを塗るのが難しかったです。お城も夕日で染まっているのを表現したかったので頑張りました。途中から重ね塗りができなくなってしまったので、少しムラになってしまいました。緑の丘も夕焼け空もとても丁寧に塗り込んであって美しいですね。ケコさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ルナさんのページです。ルナさんはポリクロモスと透明クレヨンを使用しています。ルナさんのコメントです。塗り込んだり、遠近感を出すのが苦手です。奥行き感が出せないので、ほとんど影もつけずに、ベタ塗りしました。唯一時間をかけたのは、夕焼け空ですが、雲の仕上がりがいまいちです。お城も、夕焼けに染めればよかったかなと、写真を撮ってから感じました。夕焼け空は、とても綺麗なグラデーションに仕上がっていますね。ベタ塗りとグラデーション塗りを組み合わせるのも、メリハリが出て、いいアクセントになっていると思います。ルナさん、素敵な作品をありがとうございました。アレルさんのページです。アレルさんは、アーティックス色鉛筆、クーピー、スタンプインクを使用しています。アレルさんのコメントです。夕暮れの方言をどうしようか悩み続けて、100均で
マシュマロスポンジスティックというものを発見し、これを使ってスタンプインクで背景を塗ることにしました。空の複雑な色合いがいい感じになったのではと思います。スタンプインクは初めての試みでしたが、時短にもなり、これはいいな、と思いました。持っているインクの数が少ないので、これから少しずつ集めようと思います。色が変わっていく、夕暮れの空の色が、とても美しいです。アレルさん、素晴らしい作品をありがとうございました。コットンママさんのページです。コットンママさんは、モランジーカラーの水彩絵の具セット、シフヌの白、草壁水彩絵の具の黄色を使用しています。コットンママさんのコメントです。ランプの明かりの方言が苦手で、反射する木や人物の光の当たり具合に苦労しました。夕暮れの空の色も難しかったので、皆さんの配色を拝見するのが楽しみです。あと、意外と難しいのは猫ちゃんでした。人や動物は難しいです。モランジーカラーとは、グレーを混ぜた、くすみ系の色のことです。落ち着いた、シックな色合いが、とても個性的です。コットンママさん、素敵な作品をありがとうございました。やゆかさんのページです。やゆかさんは、プリズマカラー色鉛筆と、ポスコの白を使用しています。ややかさんのコメントです。こんな素敵な本に、私なんかが色を塗るのはもったいないと思い、なかなか手をつけることができないでいましたが、いざ塗り始めてみると、とても楽しかったです。ベンチの色は、最初にオレンジに塗りましたが、気に入らなかったので紫で重ね塗りしたら、なんとも変な仕上がりになってしまいました。全然変じゃないですよ。重ね塗りすることで、想定外の深みが出たり、面白い表情になったりするので、いろんな色で、重ね塗りを試してみてくださいね。ややかさん、素敵な作品をありがとうございました。ちゃっちゃさんのページです。ちゃっちゃさんは、プリズマカラー色鉛筆、ポリクロマス色鉛筆、ホワイトマーカーペンを使用しています。ちゃっちゃさんのコメントです。夕暮れの空の色と、景色全体の暗さ加減が難しく、とても悩みましたが、結局塗りたい色で塗り進めました。思いのほか、明るい夕暮れになりましたが、結果的に自分の好きな色合いの作品になったので満足です。明暗のコントラストがはっきりしたドラマチックな仕上がりになっていますね。塗り絵は楽しむためにするものなので、難しいことは考えないで、好きな色で塗っちゃってください。ちゃっちゃさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ポキポキさんのページです。ポキポキさんは、氷色鉛筆と、ホルベイン水彩絵の具を使用しています。ポキポキさんのコメントです。ぼやーっとした、古びた写真風を目指しました。下ね、色鉛筆、次に透明水彩で、交互に塗り重ねて、色を曖昧にし、なるべくダークカラーで、セピア色に寄せていったつもりでしたが、思い切りが悪くて、ピンボケの日向ぼっこ風景になりました。ポキポキさんが目指した、ダークな仕上がりではないですが、暖色の優しい色調の、ほんわりした幻想的な雰囲気で、とても素敵だと思います。ポキポキさん、素晴らしい作品をありがとうございました。水田さんのページです。水田さんは、クーピーペンシルを使用しています。水田さんのコメントです。雲、帽子、アコーディオンには、マステを貼っています。草原は、クーピーで重ね塗りすると、ムラができてしまったので、スタンプインクを上から塗りました。ドットペンを、お花っぽく押し、ハリネズミのシールも貼りました。マステやシールを、上手に使用されていますね。草原のハリネズミは、とってもいいアイデアだと思います。スタンプインクは、塗りムラを修正するのにとても便利なので、皆さんも、ぜひ、水田さんの真似してみてください。水田さん、素敵な作品をありがとうございました。楓さんのページです。楓さんのコメントです。初めて、水溶性画材だけで、ほぼ全てを仕上げました。ネオカラーを、もっと試してみたかったからです。
でも、塗りムラができてしまって、グラデーションもうまくできませんでした。広い範囲をきれいに塗るのは難しかったです。ドントーリー、楓さん。大体の塗り絵の本の紙は、水彩向けではないので、ぼかしやグラデーションをきれいに塗るのは難しいものです。水彩紙にプリントアウトして塗ったら、もっと簡単にうまくいくと思いますよ。夕焼けを背中に浴びて、足元から長く伸びる影が上手に描けていますね。楓さん、素晴らしい作品をありがとうございました。わなかさんのページです。わなかさんのコメントです。目、首、肩、腕が疲れない方法を自分なりに試しました。水性カラー筆ペンが時間、体力も使わず自分に合っていました。残念ながらアルコールマーカーは体質に合いませんでした。今回の作品は試しに買ったクレタケリアルブラッシュで塗りました。色鉛筆塗りの半分の時間と3分の1の体力で塗れました。出来栄えはともかく自分のライフスタイルに合う塗り方が見つかったことが今回の収穫です。素晴らしい。塗り絵は息抜きなんだから、なるべく負担のかからない方法で楽しみたいですよね。わなかさん、素敵な作品をありがとうございました。さきりんさんのページです。さきりんさんは、ホルベイン水彩絵の具、ホルベイン色鉛筆、ポスカの白を使用しています。さきりんさんのコメントです。今回は、水彩絵の具をメインで塗ってみました。水彩絵の具は乾くと、色が薄めになるので、何度も重ね塗りしています。紙質が強いため、破れたりはしなかったけど、どうしても波打ってしまいますね。夕焼けの空の色を、もっと綺麗に表現したかったけど、これが限界でした。優しい時間が、ゆったりと流れているような、素敵な雰囲気に仕上がっていますね。さきりんさん、素晴らしい作品をありがとうございました。あきさんのページです。あきさんのコメントです。広い面が苦手なので、背景はパンパステルで塗りました。今月は、なかなか時間が取れず、背景を塗ってから20日くらいかけて、瞑想しながらなんとか完成させました。ボディカラーがなかったら、投げ出してました。パンパステルの夕焼け空が、時間を置いてみたら、ムラムラだったけど、それも味、と思ってます。そうそう、味わいってやつです。うっとりするような綺麗な夕焼けた、オニキスペンシルで塗った柔らかな陰影が、イラストの雰囲気にぴったりです。あきさん、素敵な作品をありがとうございました。エミさんのページです。エミさんは、ステッドラーからトアクオイルを使用しています。エミさんのコメントです。初めてのバジーカラー、2月末の締め切りに、ギリギリ間に合って、それだけで達成感があります。夕暮れ時の方言に挑戦したのですが、なかなか難しかったです。空と、お城の屋根の色が、お揃いで、いいアクセントになっています。エミさんの、穏やかな雰囲気の夕暮れ時は、淡いグラデーションの空がとても美しいですね。たくさんのバジーが参加してくれているのに、一つとして、同じ空の色がないところが、すごく楽しいです。エミさん、素晴らしい作品をありがとうございました。おさゆさんのページです。おさゆさんは、カリスマカラー色鉛筆、クレタケリアルブラッシュ、ポスカの白を使用しています。おさゆさんのコメントです。基本は、カリスマカラーで塗り、影をリアルブラッシュで入れました。広い面のベタ塗りを、もう少しなんとかしたかったです。最近、塗り絵のモチベが下がっていましたが、バジーカラーのおかげで、1枚仕上げることができました。この企画に感謝です。みんなで塗っていると思うと楽しかったです。おさゆさん、私も全く同じ気持ちです。一人で塗ってるより楽しいですよね。イタリアのモノクロ映画のような雰囲気がかっこいいですね。おさゆさん、素晴らしい作品をありがとうございました。芝富士さんのページです。芝富士さんはプリズマカラー、
ホルベイン色鉛筆、ポンキーペンシル、ホルベイン水彩、クレタケリアルブラッシュ、桜のティアラノックペンを使用しています。芝富士さんのコメントです。今回は大きな木を塗るときに様々な色を使って繊細な色を出せたのがすごく楽しかったです。芝富士さんの夕空は色付きのコットンキャンディーみたいで可愛いですね。全体的にポップな色合いで陽気なアコーディオンの音色が伝わってきます。芝富士さん、素敵な作品をありがとうございました。紫さんのページです。紫さんは桜プチカラー水彩、クーピーペンシル、クレタケ、漫画家オペークライナーを使用しています。紫さんのコメントです。水彩とクーピーのザラザラした質感を合わせてみたくてやってみました。思ったように描くためには練習がもっと必要だと反省。ランプの明かりの方言をクーピーでくるくる塗るのがいい感じでした。クーピーで塗った空はつぶつぶの質感があって面白い表情が出てますね。ピンクと黄色の夕焼けはとっても幻想的な雰囲気です。紫さん、素晴らしい作品をありがとうございました。ここからはお題ページの2つ目の発表です。塗り絵カフェ .com さんのサイトで無料ダウンロードできる女の子の塗り絵です。3種類のタイプから選んで塗ってもらいました。まずは私が塗ったページです。使用した画材はシャキハタのアートライン色鉛筆と足りない色はポリクロモスを使用しました。背景は黒のアクリルマーカーを使っています。シャキハタの色鉛筆はあまり発色が良くないのでボケた印象に仕上がりました。なので全体的に引き締めようと背景は黒一色にしました。私は人物を塗るのは好きですがお花を塗るのはとても苦手です。私が塗ると造花っぽくなってしまうし秋っぽい性格なので同じものを何回も塗るのが好きではありません。でも塗り絵といえばお花は定番なので写実的に塗れなくとも自分なりのスタイルで塗ることができるように練習していきたいです。ローラさんのページです。ローラさんはカラー色鉛筆とファーバーカステルブラックエディション色鉛筆とポスコの白を使用しています。ローラさんのコメントです。メイクするのが好きなのでこの子もメイクをしているように塗りました。この子はちょっぴり私の顔に似てると思う。ローラさんはいかにもラテン系のゴージャスな目鼻立ちぬ。この子よりずっと可愛いと思うけど塗り絵の女の子も華やかな雰囲気で素敵ですね。ピンク系の同系色でまとめられていて統一感のあるすっきりとした仕上がりです。ローラさん、素晴らしい作品をありがとうございました。アキットさんのページです。アキットさんはホルベインアーティスト色鉛筆を使用しています。アキットさんのコメントです。普段水彩ばかりやっているので油性色鉛筆はほとんど持っておらずこの度手に入れたホルベイン色鉛筆を使って塗ってみました。色鉛筆で塗るというのがまずどうやったらいいかわからず塗り絵仲間に助けを求め基礎の基礎からやり方を習って塗りました。まだまだ未熟な作品ですが見ていただけると幸いです。教えてくれる仲間が身近にいらっしゃってとても幸せですね。個性的な配色がとても幻想的な雰囲気で素敵ですよ。アキトさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ゆねさんのページです。ゆねさんは鉛筆、三菱色鉛筆、ホルベイン色鉛筆、ミルキーブラッシュ、背景はスタンプインクを使用しています。ゆねさんのコメントです。最初は弟子さんっぽく鉛筆だけで仕上げようと髪の毛を鉛筆で塗り始めましたが花はカラーの方が華やかになると思い色付けしました。鉛筆で髪の毛のツヤ感を出すのが難しかったです。頭にイメージしていたのとは少し違う仕上がりになりましたが今度は
鉛筆だけでの塗り絵にしても楽しいかと思いました。キューティクル、ツルツルだし、色白に、頬紅が色っぽくて、とても美しいです。ゆめさん、素敵な作品をありがとうございました。ぽちゃまるさんのページです。ぽちゃまるさんは、オフプアルコールマーカー、スターウェンとクロマフロウ、ポスカな白を使用しています。ぽちゃまるさんのコメントです。グラミーを受賞された、チャペル・ローンさんの雰囲気にしたいと思い、メイク塗り絵に挑戦してみました。ネイルシールで、顔にアクセサリーを貼ってみました。バジーカラーだと、人と被らないように、普段と違った塗り絵に仕上げようとするので、自分のバリエーションが増えて、とても嬉しいです。ポートレート塗り絵だと、メイクを楽しめそうでワクワクします。とっても個性的なメイクですね。背景のキラキラが舞台のスポットライトみたいです。ぽちゃまるさんが楽しんで塗っているのがよく伝わってきます。ぽちゃまるさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ルナさんのページです。ルナさんのコメントです。人物って塗ったことがないので、グレースケールの方を選びました。影がつけてあるので、塗りやすかったです。リアルブラッシュは、直に塗るときつすぎるので、パレットに出してから、ブレンダーペンを使った方が綺麗に塗ることができました。背景と服は色時点で、髪の毛と目は、リアルブラッシュの後、カリスマで仕上げました。花色の組み合わせに四苦八苦して、6枚目で完成でした。ルナさん、6回もやり直すなんて、根性ありすぎ。試行錯誤されただけあって、とてもみずみずしくって美しい仕上がりです。ルナさん、素敵な作品をありがとうございました。コットンママさんのページです。コットンママさんは、スーパービヨン分離色水彩、ミネロ水彩、パンパステルを使用しています。コットンママさんのコメントです。今回は、購入したての分離色の水彩絵の具を使いたくて、紙や一部の花に使用しました。分離色は面白いですね。難しかったのは、人物の肌です。花の輪郭もなく、最初自分なりに花を塗ってみたら、花デカになり、結局ぼんやりとした感じに仕上がりました。背景は、パンパステルをブラシで伸ばしました。分離色は、コントロールできない美しさが楽しいですね。全体的にふわっとした雰囲気が、幻想的で素敵です。コットンママさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ややかさんのページです。ややかさんは、プリズマカラー色鉛筆、ポスカの白、プロフェルトチップペンを使用しています。ややかさんのコメントです。人の顔も、お花も、塗るのは難しいですね。この絵を見た瞬間に、テーマは、春、女性の髪は緑だと、ひらめきました。服や背景は、どうすればいいのか迷いましたが、春っぽい色で、なんとなく同じような系統になってしまいました。印刷した紙があまり良くなかった気がします。髪の毛を緑にすると、妖精みたいですね。ややかさんの独特なタッチは、温かみがあって素敵です。ややかさん、素晴らしい作品をありがとうございました。ライチーさんのページです。ライチーさんは、ダイソー虹色鉛筆、コクヨのズアルカラー色鉛筆を使用しています。ライチーさんのコメントです。最近、虹色鉛筆にハマっています。一本でいろんな色が出て、ズボラな私にはぴったりの画材です。また、思ったように塗れないのも面白いです。コクヨのズアルカラー色鉛筆は、とてもおしゃれなデザインで、見ているだけで明るい気持ちになりました。見ているだけで、元気が出てくるようなビタミンカラーが、とても素敵です。虹色鉛筆って、楽しいけど、コントロールが難しいのですが、ライチーさんは、見事に使いこなしていらっしゃいますね。ライチーさん、素晴らしい作品をありがとうございました。三毛猫さんのページです。三毛猫さんは、ホルベイン色鉛筆、アーテックス色鉛筆、シグナのホワイト、コピックドローイングペンを使用しています。三毛猫さんのコメントです。明るく華やかにしたいと思い、ピンクや赤をメインに使用。肌のツヤ感を出すために、肌色は4色ほど薄く塗り重ね、
厚塗りにならないように気をつけました。背景はとても悩んだのですが、ちょうど絵柄に合うコーヒー染めのペーパーがあることを思い出して貼ってみると、思いのほか、可愛い仕上がりになったので、ほっとしています。背景のペーパー、すごい良いアイデアです。女の子の雰囲気にぴったりですね。三毛猫さん、素敵な作品をありがとうございました。犬パナちゃんのページです。犬パナちゃんは、カリスマカラー、ユニウォーターカラー、ダイソーのパステル、シクノの白を使用しています。犬パナちゃんのコメントです。顔を少しシャープにしたくて、ベースに青で影を入れてみました。水彩色鉛筆は、普段あまり使わないのですが、挑戦の線画となりました。バジーカラーをきっかけに、新しいジャンルや画材に挑戦してくださる方がたくさんいて嬉しいです。感触がメインになると、同じイラストでも大人っぽい雰囲気に仕上がりますね。かっこいい雰囲気のクールブーティーも魅力的です。犬パナちゃん、素敵な作品をありがとうございました。紫さんのページです。紫さんは、ターナー透明水彩絵の具と色の呉竹漫画家オペークライナーを使用しています。紫さんのコメントです。ターナー水彩絵の具の骨山エディションは、キャラを描くことを想定したセットで、緑色が入ってないという面白いセットです。ですので、緑色は混色して作りました。好きなセットなので楽しく塗れました。水彩ならではのみずみずしい色合いがとても美しいです。残念ながら、送っていただいた画像がかなり暗くて、私がうまく修正できなくて申し訳ないです。紫さん、素敵な作品をありがとうございました。マータロさんのページです。マータロさんは、アーティックス色鉛筆、カラー色鉛筆、ダイソーパステル、ポスカの白、デコキュートの白を使用しています。マータロさんのコメントです。私の推し、シティハンターの牧村かおりちゃんをイメージして塗りました。少し目が離れていたので、電動消しゴムで目頭を消し、目を広げ大きくして、可愛くお化粧した結果、かおりんではなく、ギャルな女の子になりました。元気なボーイッシュな女の子の雰囲気に合わせてお花を塗って、全体的に明るく華やかな仕上がりになったかなと思います。心が浮き立つような、とっても華やかな仕上がりですね。マータロさん、素晴らしい作品をありがとうございました。2月のバジーカラー発表会はお楽しみいただけたでしょうか。今回もたくさんのバジに参加していただき、本当にありがとうございました。バジの作品やコメントはきっと皆さんの塗り絵の参考になったと思います。女の子の塗り絵は美少女揃いで目移りしちゃいましたね。今後もいろんなジャンルの塗り絵を選んでいきます。皆さんからのリクエストも受け付けていますので、ご遠慮なくお申し出くださいね。すでにインスタなどでお知らせしていますが、3月のバジーカラーのお題ページはこちらになります。お題ページ、1つ目は、ロマンティックカントリー、1の83ページ、青い鳥のクリーニング店。お題ページ、2つ目は、コピックのサイトの塗り絵ページから、無料ダウンロードできる、こちらの女の子の塗り絵です。3月のバジーカラーの締め切りは3月末日です。バジーカラーの送り先や塗り絵のダウンロードリンク先などは概要欄をご覧ください。たくさんの皆様のご参加をお待ちしています。ご視聴ありがとうございました。